はい、こんにちは。ちょっと今日ね、曇ってますけどね。じゃあ大阪市内の。ちょっとね、ちょっと上まで上がったことないから、ちょっと今日上上がってみましょうね。ここから、もう生駒山上も行けんな。生駒山上までちょっと歩くの大変やろうけどね。ほらほら。ね、道具がいっぱいあります。これは水の流れなんかそうだよな。これ歩くのないやな。ちょっとね、残念なんだよね。大阪市内がね、曇りで見えないです。これね、晴れやったら綺麗に見えないけどね。さっき大阪市内におったんやけどね。おお、すごいすごい、これは。これはすごいわ。公園の遊具とかいろいろあるかなと思って上がってきたけど、何にもないね。何にも見当たりませんね、ここ。右やな。右。向かったバイパスな。ただ山登りだね、これは。公園を散策するつもりやけど、これは山登りになってますね。平岡公園。これ山登るだけか。ああ、前平岡公園に向こう。お連れさんの横歩いたね。奥の方でね、奥の方で行ったら、突き当たりやったな。下は砂利道でございます。歩きにくいです、ものすごい。砂利道で。まあ、登山口入っとかな。歩きにくいですね。あら、だいぶ上まで上がってきたけどね。まだ上まで上がるんかね。そんなの登山口入っとかな。あんな歩かねえよ。もうちょっと上がってみるまで。もうだいぶ上がってきたな。早いね。これまた左行くんか。ずっと多いになってますからね。もう標識が覚えんな。標識は。おぉ。ずいぶん上がってきたけど。なんかね、目印跡まで行ったらね。これは、阪神高速。ちょっとボケとるね、これ。上がれへんな。ちょっと見、ね、目視では、ちょっと見えるんやけどね。さっきよりもだいぶ上がるんだった。これ。ここからなんか来れんでした。これ。こう。桜広場308号線。愛妻園。なんて愛妻園まで 2.6 キロ。約50分。手前のこの山が見えただけで、まだ奥にあるんです、山が。ほら。あらあら。そういうことでございます。これどっかで止まらないとね、山頂、愛妻まで行っちゃうね、これ。どっかなんか目印が止まって、ひっかやさんと。歩き出したら止まらんからいかんな、これ。展望台で引っ返しましょう。ね、切りたいわ。このやつ、いろいろ。すごいですよ、した。さあ、いっぱいいるかな、誰か。いやいや。ぬかた展望台。
いやいや、いっぱいや。あら、貸し切りでございますか。いや、人の目らしゃらんの、これ。これ、天気良かったらよう見えんねやけどね、これ。全くですわ。大阪市ね。見えないね。下は見えるけど。こんなんだ、これ。うわ、目の前からカラソルが。はいはい。なんでか。目の前におりましたが、ここが休憩所でございます。大きなカラスや。あら、はしごとガラスやですね。これ、全然上がってないの、これ。フラットやわ。フラットやから、これでは、高度を稼がないね。だいぶ上がってきたけどな。下からやから、この真下やから、高度で100メーター、200メーターまで上がってないか。100何十メーターぐらい上がってない感じやね、大駅。約1.1キロ20分。これ、こっち下ろうか。同じとこ回ってもしゃあないからね、これ下ろう。下りましょう。ああ、綺麗ですけどね。静かで1時間半くらい流れるかもしれないね。車がいっぱい止まってるよ。みんな上上がってはんのかね、歩いてね。いやー、これ歩きにくいわね。下がちょっと歩きにくいね。滑らへんか。おお、葉っぱがね、いっぱい落ちてるんで、石がね、中にあるんでね、たまに石を踏むんで歩きにくい。いや、降りるは楽。下がりは楽。下りはこんな楽ですわ。こんな楽な下りはないね。もうかなり降り下りましたからね。もうちょいですわ、これ。こんな上がったんやね。相当上が上がったんな。よかったよかった。同じ道を変えるのはね、ちょっと辛いやろ。おお、これまた葉っぱが。何なのかな、これは。黄色い葉っぱがいっぱい落ちてる。こんにちは。150メーターぐらい上がったとするなら、もうあと30メーターぐらいかな。3、40メーターいくかな。この石、さっき行くとき取った石やろ、これ。なあ、これ、そこやわ。はい、もう着きましたわ。一周くると回っただけでございましたね。ここに行っても降りれたんだろうけどね。はい、これね。これでございます。あれで、右曲がって、でね、まだ左に降りていくか。ほほ。どういうこと？公園の、芝生公園ってどこだったんやろ？見つからなかったな。なんか勘違いしてますね、これ。降りてくるんだよ、さっきな、あれな。
ちょっと遊具の方行ってみようか。せっかくやから。